もデッカちゃんだよ。2021年9月8日にオリジナル楽曲を2曲同時デジタル配信するので、ぜひダウンロードしてね。鼻歌プロジェクトとして、デッカちゃんの鼻歌を東京に静寂をノークロンが編曲し、ソガッツがベースで参加。デッカちゃんのライブ配信で認識にハマったことが、ラジバンの劇劇を元に作った曲です。東京に静寂をもトロンのパソコンの片隅にしまっておいた楽曲に、デッカちゃんが学生時代の思春期の気持ちを思い出しながら歌詞をつけた曲です。東京に静寂をのソガッツがベースで参加。影響を受けた90年代サウンドをお楽しみください。2021年9月8日ダウンロード&サブスクデジタル配信。